は現在連絡不可です。発信音の後にメッセージを残してください。終了したら電話を切るか、シャープキーを押してその他のオプションを表示します。お世話になります。丸山オフィスの中村です。お電話いただきましたようで折り返し連絡させていただきました。この後外出しますので恐れ入りますが、090-1234-1234まで連絡いただけますでしょうか。よろしくお願いいたします。お世話になります。丸山オフィスの中村です。電話いただきましたようで折り返し連絡させていただきました。この後外出しますので恐れ入りますが、090-1234-1234まで連絡いただけますでしょうか。よろしくお願いいたします。お世話になります。丸山オフィスの中村です。電話いただきましたようで折り返し連絡させていただきました。この後外出しますので恐れ入りますが、090